はい、皆さんこんにちは、フラワーアーティストシンです。今日はこのバンクシャーと呼ばれているこちらの植物を使ってアレンジメントをしていきたいと思います。これはね、まあ知る人ぞ知るというかみんな知ってると思いますけど、オーストラリアから来るワイルドフラワーの一種ですね。はい、ではこちらどのようにアレンジしていくのかしっかりとご覧ください。では行ってみましょう、どうぞ。はい、ではね、今日はこちらの器にアレンジをしていきたいと思います。では早速行ってみましょう。まずこのバンクシャーをね入れるんですけど、まあ、これもね、まあ、どの植物もそうですけど表と裏があります。まあ、今回はもう完全にこう見ればわかる、こっちとこっち、こっちとこっち、こっちが表ですね。まあそういうね、表裏を瞬時にこう見分ける、テクニックというか目ですね、目を養うことがアレンジメントを早くするコツです。なのでよく植物を見て、まあ、研究するというかこう愛情を持って見ていくとどんどん分かるようになりますので、まあ、どっちが表かな裏かなっていうのを見て見極めてからアレンジしましょう。まあ、あなたがね一番最初にこう思い描いたデザインが例えばこういう格好だとするじゃないですか。そうするととかくこういう風に植物を持っていきがちな人が多いんですけれども、まあ、それをするともうあなたは凡人になります。この植物が一番美しく見えるところ、見える角度、見える方向を、アレンジ、方向を見極めてそっちの方向からアレンジメントを完成させていく、それが一番、お花をきれいに見せるコツになります。でこれもお花がくるくる回ってしまうので、このように平たくして刺します。ただこれでもねちょっとこう重くてくるくる回りそうな場合は、こういうねちょっと違う植物の茎を用意してここに添えるんです。こうやってこう添えます。それで輪ゴムで このようにしてあげます。そうするともう絶対動かないです。はい、